はい、大日織り場トヨタ店さんの銀鱗火移りサイズが21センチです。お願いします。はい、銀鱗火移りです。親鯉銀鱗ナルトです。まあちょっと銀鱗を初めて取ってみて、銀鱗の火移りで火移りで銀が結構増えていたので、残したうちの1本です。まあ、やっぱりうちには銀鱗今まで取ってなかったので銀鱗が増えてると、夏場の選別でも、テンションが上がりながら選別したのを覚えてます。それがこのように、そこそこの寸法になってきて、この喜びを共感しようと出してみたんですが、どうでしょうか。はい、今日投げかけますね。はい、じゃあ横向きましょう。はい、金の茎は良さそうですね。はい、はい、はい、炭模様もこれからぐっと炭が固まってくるとバランス良くなりそうですね。そうですね。また火移りは、手が本当は黒くなきゃいけないので、この鯉も、黒くて、火移りとしても、手まで綺麗な鯉だと思います。はい、非常に大日さんにとってはレアな品種ですね、銀鱗。そう、多分ライブ初登場ですよ。そうですね、絶対銀鱗取ったの初めてです。そう、銀鱗取ったの初めてです。はい、こんなレアな1本を出品していただきました。はい、あとさっき裏返した時に花がまだこの濃い白いですけど、結構花が紅が巻いてきて、赤くなってくる、なって今度もいるけど、結構なってくるので、そこまで気にしないでいいと思います。はい、ここから楽しみな人間ビューティーですね、こちらですね。はい、いかがでしょうか。ぜひよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。